90歳でついにハゲの仲間入り。勝手に尺上巻と決めている。作家五木ひろゆきさんの新たな覚悟とは、トレードマークのふさふさのヘアに異変があったという五木ひろゆきさん。今年は親鸞生誕から数えて850年、浄土真宗の改修から800年に当たるという。珍しいことに、京都では西本願寺と東本願寺をはじめ浄土真宗の10派が共に様々な記念事業に取り組んでいるそうだ。近く南座で上演される舞台、若き日の親鸞の原作者で、長年、親鸞を探求し続けてきた作家五木ひろゆきさんは、昨年、親鸞が逝去したのと同じ90歳を迎えた。五木ひろゆき、1996年当時、未だに日刊誌連載と複数の週刊誌連載を抱えている五木ひろゆきさん。しかし未だに数多くの連載を抱え、また風貌もとてもその年には見えない。トレードマークのふさふさのロングヘアーも健在かと思えば、最近、そこに異変が見られたのだという。ついに訪れた頭頂部の変化。そこから生まれた、ある覚悟について、新刊、羨ましいボケ方の中でユーモアを交えて綴っている。以下、同書から紹介しよう。人生100年時代とは言うけれど、心身の衰えや経済的不安など、長生きするほどに心配の種もまた尽きないものだ。文筆を通して世の移り変わりを見つめて半世紀を、著者も70代から80代を通り過ぎ、90代へと突入した。ボケる思考、ガタつく体を日々実感しながらも、一人軽やかに、老年の荒野を行く、人の生き方と考え方、日本も世界も目まぐるしく変わる時代に、ユーモアを交えて綴った卒寿の本音。ようやく、ハゲの仲間入り。やや下火になったかに見えるコロナ禍だが、未だにマスク着用の日々が続いている。コロナの蔓延は、私個人の生活にも大きな変化をもたらした。これまで何度も書いたが、夜型人間から朝型人間に移行したのもその一つである。60年近く続いた生活が一変したのだ。朝、7時に起床、夜は午前0時に眠りにつく生活が、すっかり定着してしまった。時々手を洗うようになったのも大変化の一つだろう。私はそれまでほとんど手を洗う習慣がなかった。手を洗うくらいなら、足を洗う。と、豪語していたくらいである。道に何か落ちていると拾って食べるという、引き上げの時代の難民体験が、すっかり身についてしまっていたのだ。早寝早起き、そして手洗い、実はその他にも一身上の大変化がコロナと共に起こった。先月、手を洗うときに、ふと鏡を見たら、髪の具合がなんとなく変であることに気づいた。前頭部のあたりにピンク色の地肌が透けて見えるのだ。指でかき上げてみると、なんと。その辺一帯ごっそりと毛が抜けているではないか。私は初老期を過ぎてからも、髪の毛が鬱陶しいほど多かった。年に何回かしか洗髪をしないのを、自慢にしていて、ボンクレにはちゃんと洗ってますから。と、自慢していたくらいである。それもこれも、自分は一生ずっとこのままだろうという自信があったからだ。その理由なき過信が、その朝、一挙に瓦解したのである。それまで自分の毛髪の具合など、ほとんど観察したこともなかったのだ。丁寧に観察してみると、頭のてっぺんや後頭部は以前のままである。しかし、前頭部から側面にかけての傾斜部分はきれいに抜けている。いかにも健康そうなピンク色の地肌だ。額の生え際にはある程度、残っている。それを後ろに溶かすと、なんとかカバーできないこともない。テレビで見る米国大統領やロシアの独裁者ほどではないが、かなりそっくりだ。夏草や兵、つわものどもが夢の後。と、思わずつぶやいてしまった。親鸞のハゲはハゲではない。これもコロナのせいだろうか。頭にマスクはかぶれない。飛沫感染もエアロゾル感染もあり得る。こんなことなら手洗いよりも、洗髪を励行すればよかった。と、後悔保存税か無我後の祭りだ。考えてみれば多少とも髪が残っているだけでもありがたいことではあるまいか。あと数ヶ月で満90歳の壁を越える身である。よし、これからは。と、密かに決意した。新しい名前を作ろうと。親鸞は法難によって越後に流された時、新しい名前を名乗った。愚徳親鸞、愚徳親鸞。というのがその名である。ハゲ、徳は一般に髪のない状態と思われがちである。徳頭、徳頭といえば、ハゲ頭のことだ。では親鸞は、ツルツルの帽子頭になったのか。私はそうは思わない。なぜならその時親鸞は、僧にあらず俗にあらず。と、宣言しているからである。非僧非俗の宣言として有名だ。では、坊主でもない。市政の俗人でもないとすれば、それはどのような立ち位置だろう。僧と俗の中間か。それはない。親鸞は徹底した思想家だった。試験では、非僧非俗とは、僧侶と一般人の、どちらにも属さないという決意だったのではあるまいか。ハゲという字は、当時は、カブロとも読まれた。未成年の少年たちは、髪を言わない。ザンバラのおかっぱ頭である。これを、カブロ等と言った。また、非人として一般市民の拉致外に置かれた人々も、カブロ髪だった。つまり、生息比の、非にあたる人々のシンボルが、
ハゲ発、カブロ神だったのである。法名は、釈上官。ハゲを名乗った親鸞は、そうでも、俗でもない、もう一つの最底辺に身を置く宣言をした、というのが、私の勝手な妄想である。あらゆるものに差別された人々の中に身を置くという決意宣言だ。私のこの意見は、いわゆる専門家からは苦笑で迎えられている。エンタメ作家の奇境な発想として、誰にも相手にされていないのが現状だ。しかし、親鸞のハゲの名乗りは、ハゲ頭という意味ではあるまい。多分越後時代の親鸞は、風にザンバラ髪をなびかせながら日本海を見つめていたのではあるまいか。人生100年時代とは言うけれど、心身の衰えや経済的不安など、長生きするほどに心配の種もまた尽きないものだ。文筆を通して世の移り変わりを見つめて半世紀を、著者も70代から80代を通り過ぎ、90代へと突入した。ボケる思考、ガタつく体を日々実感しながらも、一人軽やかに、老年の荒野を行く、人の生き方と考え方、日本も世界も目まぐるしく変わる時代に、ユーモアを交えて綴った卒寿の本音。私の父親は、戦後、外地から引き上げてきて、不遇な死を遂げた。法名を、釈上神という。実名が信蔵だったから、一字を取って、上神なのだろう。さっぱりしたものだ。若くして亡くなった弟の名前は国行だった。そして法名は、釈上法。私の場合は、ひろゆきの官を取って、勝手に、釈上官と決めている。密かに、特上官でもいいかな、とも思うが僭越だろう。いずれにせよ、私もようやく世間一般で言う、ハゲの仲間入りを果たした。90歳を目前にして、何か新しい人生の覚悟が決まったような気分である。鏡の中の頭を眺めて、思わず笑いが込み上げてきた。